こんにちは、ちょめです。5年目第7章、ピクシー妖精っていうのをやっていきますね、今日はこれ。ピクシー妖精。で、これ見たらわかる通り、これ、多分ね、これで終わります、これが。全部手に入ります、今回も。はい。着席してください、皆さん。今日はピクシー妖精から身を守る方法を勉強し、さらに実演してもらいます。ピクシー妖精は無害そうに見えますが、数が増えるととても厄介です。それについては人間とあまり変わりませんが、ああ、話が脱線してしまいましたね。大丈夫？星5だよね。5個。あ、よかった。3時間で5個だね。いや、これで3時間じゃなかったり、8時間だったりとかしたら最悪だったな。星3つとかだったら。福祉妖精の簡単な説明から始めます。よし、こっそり。集中してやらないなら、下縛りの呪文をかけますよ。チョメ YouTube。あ、喋れなくするってことか。そういう呪文唱えられないね。チャーリーは字が綺麗だな。チャーリーと席離れてるけどな。あ、チャーリーここおるんか。これらの教科書を書いた著者たちは本当の意味で闇の。まあ発見する人ってすごいよね、最初の。あの闇の魔術ね。すごいよね、ほんと。一番最初のね、発明者みたいな人。まあ、いろんな魔法。著名 YouTube ピクシー妖精のこの質問に答えてくれて嬉しいですね。低い声。これはどうなんだね。真ん中っぽいけど違うんかな。あ、真ん中だよね。低い声、小さな声ってなんかちょっと違うなと思ったから、消去法で真ん中を選んでみました。その説明はされてなかったけどな。よし、あ、バーナビーリーが隣にいる。珍しい。前はバティアだったんだけどな。ピクシー妖精の実演。それではピクシー妖精の対処方法を実演しましょう。あ、おるね。青なんだね。闇の魔術に対する防衛術の4年分の知識を全部忘れたみたいな感じ。じゃあリズとおしゃべりしよっか。レイクピック先生はこの生物たちがすごく危険だって言ってるけど大げさよ。いやーそう、油断は怖い。ちょっと待って、こっち見たいな。こっちピクシー妖精はやっぱ見たいな。あのピクシー妖精が僕のこと、お、もうね、これちょっとしか見れんっていうのが嫌だよな。どっちかしか選べんっていうのが、星がすぐ上がるのはいいけどね。こっちが気になったからこっちの方をちょっとね、タップしてみた。よっしゃ、オッケー。素晴らしい。ちょっと1エネルギーね、無駄にしちゃったけどね。はい。守護の魔法を唱える。あなたたちがピクシー妖精に守護の魔法を唱えて練習しているのを見ていますから。見られてる感じ。あは。じゃあ疑問に思おう。はい。守護の魔法を破るには魔法の力がたくさん必要なのかな。まあ闇だからね。ベアトリスも私の大事な友達ももう誰にも傷つけなさせないわ。僕は怖いものを追い払う。ベンの最後まで読めなかったな。じゃあ40。あ、こんにちは、チョメです。ちょっと落ちちゃいました。最後の守護の魔法を唱える時間です。私の闇の魔術がその防御を通過できなかったら合格とします。うわ、これ難しい。オッケー、できた。一回落ちて心を、ね、あんま変わんないね。これ跳ね返す感じかな。これね、最初やった時ミスったんだよね。最初の闇の魔術の時。だから成功したのを見せれてよかったわ。防御の準備をする。一人ずつこちらに来てピクシー妖精から身を守る準備をしてください。まあ、このピクシー妖精はいい人っていうか、ね、あの、大罪みたいな感じでね。あそこが急所みたいだ。え、どこどこ？じゃあ練習しよう。応援時間を練習するといいかもしれない。あー、ポイントが足りないな。じゃあ少々お待ちくださいね。チョメです。27ほど回復してきましたので、続きをやっていきます。おしゃべりする。絶対に勝利するぞ。何のことだ？休憩してきたら忘れちゃった。何を勝負してたんだろう。15。チョメ YouTube、ピクシー妖精からどうやって身を守るか、私たちに見せてくれますか？呪文を唱える。これは大丈夫でしょう。オッケー。まあ、普通だと思うけどね。あー、ピクシー妖精。これ、フィリットウィック先生の、あれも見たね。なんか、あの時は違う妖精だったけど。ピクシー妖精を静止させる。シックルワースが、
ピクシー妖精を解き放ったのは計算外でしたが、実際のところいい授業になりそうです。ピクシー妖精を制圧することはあなた、インカーセラプスだったっけ、そういう確か魔法を使うんだと思うんだけど、うわいっぱいおる。これサムネにしようかな。ちょっとサムネのためにちょっと置こう。こんな感じ。これサムネにしよう。聞く、助けてくれないか、チョメ。うっかり自分にイモビラスの呪文をかけてしまったんだ。うわぁ。レパリファージと、なんで解くんだったっけ。ピクシー妖精を、あ、いろいろ読みたかったのに。じゃあ、シュー。多分、インカーセラスだと思う。あ、フリペンドなんだ。怪我をした生徒は病棟に行ってください。他の生徒はさらにタフなピクシー妖精がまだ飛び回っているので、フリペンドを唱えてください。フリペンド危ないと思うけどな。衝撃呪文だよね。当たらなかったらどうすんの？建物壊れちゃう。これフリペンドって意外と難しいんだよね。オッケー。見れた。よかった、よかった。決闘の時にね、結構ミスるからね。マジかよ。衝撃波が飛んじゃった。まあ、一匹だけだけどね。一匹ずつやらないといけないから大変だと思うけどな。あ、終わったね。ゲット。では今回の実況はここで終わります。最後までご視聴ありがとうございました。実況者はチョメでした。じゃあね、バイバイ、ありがとう。失礼します。これもゲットしとこうね。